皆様に観光地サービスでワゴンサービスからご案内します。この車内では思い出話のお供としてお楽しみいただける湯布院の商品を取り揃えております。湯布院の森オリジナルの湯布院の森弁当、湯布院わか弁当はいかがでしょうか。湯布院の森弁当は懐石料理仕立てでボリュームがあり、和をモチーフにおかず一品一品丁寧に作り上げました。また湯布院わか弁当は4種類のおにぎりが入った小さめサイズの可愛らしいお弁当です。車内でのひとときやお土産品としてご利用ください。またアルコールにはコクのある深い味わいの湯布院地ビールがございます。こちらのアルコールに最適なおつまみには大分で育てられたカンブリッジ豆を使用したソーセージはいかがでしょうか。ご乗車のひとときにぜひご利用ください。その他にも